走らねえ。そっちから来たの。お前上限の鬼じゃねえだろ。弱すぎなんだよ。何よ、バカなことを。え？お客様に言いつけてやります。頑張りよ、猪口頭。誰だてめえら。優勢の人までか。私あまり戦えないですから。いいか、俺は神だ。まず最初はそれをしっかり頭に叩き込め、ねじ込め。弱気なこと言うんじゃない。ついてくる。骨を司る神、祭りの神。バカかてめえ。俺の嫁が遊郭に潜入して鬼の情報収集に励んでんだよ。定期連絡が途絶えたから俺も行くんだっての。いいか聞け。遊郭に潜入したまず俺の嫁を、俺も鬼の情報を探る。